貴様何をした？遅いよ忍者君。その子を離せ。ここで終幕だ、竜の忍者。君にはバッドエンドがふさわしい。こんなもんじゃない。勝負ありだね。見事な一本勝ちだ。セオドアは、兄貴はこの計画のジョーカーさ。父親は事故で死んだと。兄貴は僕の計画に反対してね、止めようとさえした。だから事故に遭って死んでもらっちゃった。なんだと。でも新しい役割ができた。君に殺されるっていうね。だから蘇らせたんだ。記憶はまた邪魔されると困るし消しちゃった。仮面に込めた AI だよ。君と話してきたのは。兄貴はオペラが好きだった。それっぽくしてみたけど喜んでもらえた。貴様正気か。言われたくないね。僕の兄貴をパパを殺したんだ。そうだろカンナ。呪いも完結だ。実は君が持つかどうか心配だった。よくやったよ、さすが竜の忍者。でもそろそろ限界だ。おっと、お昼寝の時間じゃない。立ちなよ忍者。立つんだ。さあ立てよ。あった。見よ、真の竜拳を。汚れを捨て去り、輝きを取り戻した女神の剣にふさわしい。ふっ、いや。どうして、どうしてパパを。
りだよ。ちょうど7日。さあ女神よ、創生の時だ。新しい力など通じるものか。いけかんな。新たな世界を作るんだ。